おはようございます。今日の、鈴木慎の朝の写真ニュース、ただいま時刻は6月6日6時24分です。先週で言うと新しいライカのレンズが、あれライカのカメラですね、 Q2 が発売になったということで、早速ライカ買ってきましたということで、どうす、ライカ M9 です。 M9 っていうのはライカをあんまりご存じない方のためにお伝えしておくと、今一番新しいライカっていうのは M11 というタイプです。それの2世代前19で、2009年に発売されたモデルなんですけど、僕が今使っているライカの M10D というディスプレイがないモデルはその次の、世代ですね、 M10 です。で M11 は、まあ前も使ってましたけど、M9 になんで戻るかっていうとですね、最近のあのシグマのフォビオンのセンサーを使っていて、そもそもレンズとかボディとかそういう目線で見すぎていたなと思って、もっと小さい目線ですね、小さい目線というかコアになっている、写真自体を作るコアになっている部分の光を受けるセンサーのところをのキャラクターってどうなってるんだろうって興味を持ったところだったんですけど、皆さんが今使っているのは、一般的に普及しているのは CMOS センサーで、しかもベイヤー配列という、これ前もお話ししましたけど、赤青緑多めの4つが1個になったピクセルで、入ってきた光を受光して、そして、生成する絵に変えるっていうセンサーのタイプなんですけど、この、CCD はまた別の方式でですね、電気の流し方が別の方式なんですね。CMOS は一回受けたものをバケツリレー方式という、一回通路に流して溜めて流すんですね。なんでローリングシャッターっていう読み出しする時間があるんで、タイムラグが生まれちゃうんだけど、その分電気負荷が低く、動画とかライブビューとか高感度とか省エネとかにつながる合理的なセンサーなんですよね。でもその前までは CCD センサーと言われていて、同じベイヤー配列なんですけど、水の流し方が一気にドンと流すんで、ローリングシャッターがないんですよね。でもドンっていくから、電気またチャージするのにドカンとチャージするのに電気負荷がかかるんで、バッテリーが長く持たない、高感度が辛い、チャージが遅いみたいな問題というかがあるから、こう先が難しいねと、それを広げていくの。一方で CMOS センサーはいろんなところで使われてるから、同じ工場を使えるし、いろんなところで使われてるんで、改善しようって言って改善が行われてって、今僕たちは CMOS センサーのおかげでこうやって動画を撮ったり、自由に写真を撮ったり、ミラーレスカメラになったりっていうことなんですよ。でこの CCD ライカ M9 は CCD センサーなんで、あと、まあ、ソニー製じゃないんですよね。コダック製だったかな、センサーが。で昔はコダック製とか、あれ何でしたっけ、ダルサでしたっけ、の CCD がむしろメジャーだったんですけど、今はどんどんそのシェアが置き換わって、ソニーほぼ一強の時代になったわけです。でこれね、実際撮ってみると、M9 って調べていただければ、こう今 M9 を選ぶ意味みたいな出てくるんですけど、記事がやはりですね、色味が今のものと違う、かといってフォビオンとも違う、もうちょっと懐かしいデジタルなんですよね。フィルムっぽいかっていうと、フィルムではない。フィルムはむしろフォビオンの方が近い。だけど
CCD は懐かしいデジタルって感じですね。少なからず20年写真やってきてるんで、その時代に、あ、見たな、この色味っていうデジタルの写りです。ただそれをですね、ライカのレンズいろいろつけられるとか、あとは、今デジカメこうどんどんでかくなっていく中で、このコンパクトでいいとか、あとはこのレンジファインダーであるとか、そういういろんなところを考えると、これなかなか面白い選択だなって思ってます。で、ちょっとこう裏の操作系もゲーム機みたいな感じで、ライブビューないんで、ディスプレイはないのと同じなんですよ。ちょっとこれ後日ちゃんと説明しますけど、何も表示されないんで、何か表示してほしいときはこのインフォを押すと、この表示やばくないですか？これもまさにゲーム機な表示ですね。これね、これでね、熱いなこのカメラと思って。でもう一個言っとくと、シャッターの音がわかります？これこんな音デジカメしないでしょ。グジューンって、何をチャージしてんのって感じなんですけどね。これ見るとこんな音しながら写真撮る時代が来るとは思いませんでした。今回はですね、メルカリじゃないんです。それでこういうフォビオンがある、メリルがある、クワトロがある、そして FP がある、ソニーアルファがある、ライカがあるっていう風になってきて、なんかいよいよ楽しくなってきたなと、使い切れないなっていう感じが してっていうかね、今日どれ持ってこうみたいなのがあるんですよね。なんだけど、なんか今までっていうか、こう世の中に出てる情報って、ライカがいいとか、ソニーがいいとか、このレンズがいいとか、そういうのいろいろあるって、みんなどれがいいんだろうってなると思うんですけど、僕あとなんか僕に関してはまたどうせ売るんだろうみたいな、売るってなんでいけないんだっけっていう、そしてなんかいろいろ持つことがなんでいけないんだっけっていうのがちょっといまいちよく分かってなくって、例えば絵で描くときはいろんな色の鉛筆といろんな絵の具とクレヨンみたいな、クロッキーみたいな、何でもあるじゃないですか。そういうのを合わせて自分が作りたいものを作るわけですよね。その自分が作りたいものを作るために何を選ぶかって自由だと思うんですよ。どういう組み合わせをするか。で、かつ何を表現するかっていうことだって自由じゃないですか。だからなんでみんなでもないですけど、こっちよりこっちの方がいいとか、なんかメーカーの名前ばっかりで話してんのかなっていうのが、他の分野を見渡せば全然違うんじゃないのって思うので、もう一個ぐらいですね、センサー違いのマシンを導入予定でございます。YouTube のコメント欄で CCD って言った時に、 M9 でしょ、 M9 か、 M9 ですかってコメントくださった皆様、当たりでした。これね、特殊な改造してあって、ライカ純正の改造じゃなくて、カーブがね、滑らかに出るセンサーなんですよ。センサーに、フィルターに変えてくれてるやつなんですよね。で、じゃあ機材のためじゃないと何かっていうと、写真でできることってすごいいろいろあるじゃないですか。写真館もそうだし、広告の仕事もそうなんだけど、何を表現したっていい、何を伝えたっていいんですよ。写真って伝えるための道具なので、ちょっと振り返るとですね、じゃあ何を撮りたいかっていうと、みんなが撮りたいのはいい写真じゃないですか。いい写真って、あ、ごめんなさい、いい写真って何かっていうのを改めて説明できる人ってなかなかいなくって、綺麗な写真とか、感動する写真とかもそうなんだけど、それは一部で、あなたが何を感じたかっていうのを他者に伝える、そしてそれが伝わる写真、良い写真は伝わる写真だと思うんですよ。で、誰に何をなぜ伝えたいのか自覚することから始まるっていうのは
まあ、旅行くようなもんで、どこで何見たいっていうからって思うから、行き先が決まり、道のりが決まり、時間があり、移動手段が選び、で実際旅に行くっていう風になるじゃないですか。写真もそうで、なんかニコンがいいから、このレンズがいいから写真やるっていうと、それ使って終わっちゃうんだけど、でもそれってチケット買ってるだけで終わってるっていうか、旅してないんですよね。それをその旅に出て何を誰に伝えたいかっていうことを熟成させていくと、いつの間にかカメラとか機材とかってどうでもよくなると思うんですよ。それより伝えられてないってことに不甲斐なさを感じるはずって、こう調べたいことがあるから辞書を使う、行きたいところがあるから地図を使う、聞きたい曲があるから音楽を選ぶ、あの人が気になるだから思う。私たちの行動は目的から始まります。それ以前の目的を探すということですら立派な目的になります。写真はシャッターを押せば映ります。しかし押しただけのシャッターでは自分の感動を共有することはできません。誰になぜ何をいつどこでどうやって伝えるのか、英語の授業で習いましたよね。 5W1H って、これを意識することで、皆さんがただ持ってるカメラ、何の気なしに撮ったっていいんですよ、もちろん。なんですけど、もっと面白くなるよっていう話なんです。皆さんが感動したことを伝えることって。でも、このいい写真っていうのは、自分目線のことではなくって、受け手目線なんですよ、評価するのって。あ、いいなって思うかどうか。だから、カメラっていう道具って使い手によって良し悪しって変わる、好き嫌いって変わるから、いくらあなたがいいって言ってもそれは他人に共有できないんだけど、あなたが自分はこういうことに感動したっていうことを写真で伝えると、それって価値観の話だから、道具じゃなくてね、感情の話だから共有できるんですよ。なのに、いや機材がっていう話ばっかしてしまうのって、その前の話じゃないですか。いつになったら機材じゃなくって表現の話するのっていう、それをこの、わかんないですけど、 YouTube ではなぜかこの機材がいい、新しい、すごいみたいなことばっかりなっちゃってるから、まあせめてうちは M9 買いました、今はライカだとか言っときながら、クリックするとこういう話になるっていうことで、ここまでやらせていただいてるんですね。気づこうよ、早くじゃなくて、そろそろいいんですよ。別に今日初めて見た方もいらっしゃると思いますし、なんだけど、写真ってね、伝えるための道具なんですよ。何を伝えるかっていう、でカメラ作ってる人も、撮る人が何を伝えたいのか、どう伝えたいのかっていうことのために、よりそれが目と同じぐらいの自由度を持つように、いろんな機能をつけて撮るのを楽にしてくれてるわけじゃないですか。でもその楽になっていくことに甘んじて、考えることを怠っていると、これって老人ホームみたいな、介護されてる状態になっちゃうんですよ。自動運転、自動撮影、人間は考えない。でも考えることに集中できるようにカメラがサポートしてくれてるんですよね。生きるってことに集中できるように介護してくれてるわけじゃないですか。だからますますですよ、そのもうライカ Q3 とか意味ないじゃないですか。今ティルト、今6000万画素、今クロップズーム、そんなんいる？今さら Q2 みんな使いこなしてるみたいなね。なんかもうメーカーも、まあ、とりあえずみたいな感じになっちゃってて、どうなんですかね。ということで、そんなことにお迷いのあなたには、こちらの一冊、皆さんからいただいた質問を7つのチャプターに分けてる本です。オンラインストアでしか買えません。
誰か M9 に関してはちょっと じっくりやらせてください。次はおそらく撮影というかもうちょっとマシンについて触れたいと思います。ということで本日も一日、有意義な写真時間をお過ごしください。鈴木真の写真道場、今週末は熊本で出張写真館です。ですね、ワークショップ行います。初日の土曜日の夕方からワークショップを行いますので、もし興味ある方は参加してみてください。あ、そういう、こう目にまつわるワークショップになります。写真道場。